キチャンネル。ちょ、さあ金曜日です。ショーチェック。はい、ということで、もう夏休みに入りましてね、優勝争い、A クラス争い、もうどうなってくるのか一戦必勝の場面でね、佐々木チャンネルと共に皆さんね、シーズン終盤、優勝争い、A クラス争い楽しんでいきましょう。それではまずパリーグから、ロッテ対ソフトバンク。ね、もうこの試合、ロッテはもう3連勝必須でございます。優勝にね、向けていくとなれば。ソフトバンクはね、勝ち越したらもう楽勝。最低でも1勝はしときたいっていうね、ところの3連戦になりますけども、まずは8月6日火曜日の試合、4対6でソフトバンクの勝利というところで、ソフトバンク先発ね、モイネロ、7回114球、4安打7三振、5四球、1デッドボール、1失点と、6四死球とね、ちょっと制球乱れたけども、1失点で踏ん張るというところではね、グペッチ。ね、今季8勝3敗目でございます。逆に、ロッテ先発、小島、5回3分の1、107球、10安打3三振、2四球、6失点ということで、ホークスに勝てない。ねえ、初回の三振って言いたかった。ソフトバンクはね、初戦、初回、牧原レフト前ヒット、今宮ツーベース。で、ノーアウト2、3塁から、栗原がライトへ先制タイムリーツーベースで2点先制。で、山川アウトになるけども、ワンアウト2塁から近藤がタイムリーヒットを打って一気に3点。大きかったね。で、ロッテはね、なかなかね、モイネロの前に四死球でランナー出すけどもね、3回裏、ワンアウトから岡藤岡連続フォアボールでワンアウト1、2のチャンスを、石川サードゴロ、外ね、ライトフライっていうところで、まあ1点も取れずね、しかしあと5回にね、先頭中村が内野安打、友杉フォアボール、ノーアウト1塁から岡がレフトへタイムリーヒットで1点返して、で、ノーアウト1塁、ここで藤岡が送りバント、ワンアウト2、3塁になって2点差、ここで一気に行きたいとね、左モイネロということで、3番石川ね、抜擢のクリーンナップ登場というところだったけども、石川三振、外三振と2者連続三振で追加点取れず、ここで最低1点でもいかなきゃいけないっていうところでね、若干流れが悪くなったところで6回表、ソフトバンクはすぐにね、山川センター前、近藤フォアボール、そして正木がセンタータイムリーツーベース、正木見るたびにどんどん俺に似てきてんちゃうかっていう、ホークスファンの皆さんどうですか？正木のホーム、あれ膝曲げたら完璧俺、まあ、2007年とか、ぐらいの俺にそっくりなような気がしますけど、バッティングフォームね、名前が一緒だから、トモヤね、どうでしょうか。そしてノーアウト2、3塁からね、甲斐がタイムリーヒットを打って2点目で、ノーアウト1、3塁から代打中村がライトフライで、シュートフォアボールでワンアウト満塁から、ここで牧原の打席、岩下ワイルドピッチバーッと、ま、フォークボール引っ掛けたからね、若干難しいけど、やっぱり佐藤投手は遅いね、反応が遅い、だから止めきれないね、確実に。で、1点で3点目。ね。で、ここでね、もう1点取りたかったところね、牧原、三振、そして今宮ショートゴロっていう形でね、しっかりね、そのワイルドピッチね、あ、ワイルドピッチが、そうだ、ワイルドピッチで三振になってっていうところで、やっぱりね、バッターがね、振ったのはね、止めなきゃいけないんだよ。確実にね。で、6対1。まあ、これでほぼゲームセットかなと思いきやね、9回表、ピッチャーね、ソフトバンク、つもり、ね、中村センター前、藤原フォアボール、で、ノーアウト1、2塁からポアンコがね、右中間へ、スリーランホームラン、2点差、一気にどうなるかっていうところで、まあね、セーブシチュエーションになって、松本が出てきて、藤岡、石川、ソトをね、3者連続で打ち取って、ゲームセットっていうね、ところで言うと、この、石川のところで、代打とか使ってもよかったんちゃうかっていうね思うけども、ま、そっか角中とかも入ってなかったんだねベンチにね、ま、それは仕方ないじゃんね、まあ、ということでね、まあ、前半のね6失点が痛かったっていうところでソフトバンクに先勝、まあ、この1勝はねかなり大きいマジック再点灯です。そして7日の2戦目ロッテ対ソフトバンク6対2でロッテの勝利というところで1勝1敗の5分になりましたけども、これも負けてたらね終わってたからね、なんとかして勝った、まあ、ホークスの優勝は揺るぐないけどね、これ勝ったところでこれ1勝したことによってね、ホークスが、まあ、その中でね、ロッテ先発メルセデス5回84球3安打4三振3四球2失点ともうね、いいピッチングしてる中で早々に交代というところではまあまあ良かったのかな、まあ、その後横山、菊池、鈴木、増田とねランナー出すけどもなんとか粘りの投球とね、でソフトバンク先発を打つ4回67球8安打1三振1四球4失点というところで、球高かったな、変化球高いところで初回パンパンってやられたっていう中では、ソフトバンクね、初回、ワンアウトから今宮フォアボール、そして栗原がレフト、ライトスタンドへ、ツーランホームラン、グッパッて。ね、これで前日同様、初回に複数イニング、これでまた2連敗するのかっていったところで、1回の裏ね、すぐさま、
岡センター前、藤岡ツーベース、そしてノーアウト2、3塁からポランコがね、2試合連続のスリーランホームランで逆転で、ここで終わらないでね、外ツーベース、そして佐藤のショートゴロの間にランナー進塁、ワンアウト3塁から藤原がセンタータイムリーヒットを打って4点目グッパって、ね、これ大きかったね、すぐさま。これもし0点だったらね、トントントンってね、行かれてたと思う。でソフトバンクはここだね、2回の表ね、なおも点取られてから正木のレフトへツーベース、ここで柳町がレフトフライ、これね最低でも引っ張ってね進塁打打たないと、で甲斐シュートがね、凡打になって0点、ここ1点でも返したらねまだどうなるか分かんなかった。で3回でもね先頭負けらセンター前に出るけども、今宮163ダブルプレーね。で4回にも、山川近藤連続でフォアボール出るけども、ノーアウト1塁から正木がね、ショートゴロ643ダブルプレーの柳町ライトフライね。で6回にもね先頭今宮が、センター前に出るけども、栗原セカンドゴロ、そして山川643ダブルプレー、7回にも近藤がセンター先頭出るけども、正木柳町海と続かずね。で8回にも先頭代打佐藤がツーベースで出るけども、牧原今宮栗原アウトで続かずね。で9回はね三者凡退、なんと2回3回4回ね6、7、8とね、2回以降も6イニング先頭が出る、しかもツーベースもある、しかし連打が続かずね、得点できずっていうね。だから勝てるチャンスは十分あったけど、やっぱり2回のこのねノーアウトにこういったところもちょっとずつなことをね積み重ねっていうところが大事だったんじゃないでしょうか。逆にロッテはねそこ先頭へ出すけども、まあ厳しい試合展開ですけどもね、なんとか粘り切ってこのね2連敗しなかったっていうところで大きかったし、で8回裏にもね、小川の2アウト満塁からレフトへね2点タイムリーヒットで、まあダメ押しの6対2っていうところではね、まあなんとか踏ん張ったねロッテの勝利だったんじゃないでしょうか。ロッテ対ソフトバンク、8日の試合3対6でソフトバンクの勝利ということで、このカードソフトバンクの2勝1敗で勝ち越しになりましたけれども、まあ、この勝ち越しでほぼねよっぽどのことがない限りソフトバンクの優勝は決まったでしょうというところで、これはロッテは痛いね負け越し、まあ、最低でも勝ち越さなきゃいけなかった、まあ、最高は3連勝がね一番良かったというところですけども、ロッテ先発佐々木朗希、5回90球9安打9三振1球3失点というところで、やっぱりあの前回復帰登板の時解説の時にも言ったけど、ガンは出てるけどもやっぱりなんかこのね球質っていうところが全盛期のところで今一番いい時に比べるとまだこのねなってないんちゃうかっていうところでは、まあ、だからねそのストレートを結構ね、アジャストされてインコースも厳しいところも結構打たれたりしてたからね、そういったところでやっぱり球速よりはストレートがね勢いがまだ本領発揮できてないんじゃないのかなっていうところはあります。でソフトバンク先発石川修太、5回91球1安打5三振1球1デッドボール無失点というところで、序盤で、ね、危ないところもあったけども、まあなんとか立て直すとねしっかり5回無失点勝ち投手っていうところでは非常にねグッピチだったと思いますね。まあ、ソフトバンクはね初回牧原今宮が連続ヒット、ノーアウト1塁のチャンス作るけども、まあ、栗原山川近藤連続三振というところで、まあ、ちょっとおやおやヒット打たれたかなと思ったけど、その後ね力入れたら3三振取ったから、まあ、これでいけるかなっていうところはね初回はあったけどもね。でロッテはね初回先頭がデッドボールで藤岡見逃し三振、ここで岡盗塁してポランコがショートフライで外フォアボール、ちょっとここでね石川ねちょっと制球バタバタして、ここで一気にねマリーンズが行けたら試合展開ね変わったかも分からないけども、ツーアウト1、2塁から佐藤がねセンターフライで先制ならず、で2回の表ソフトバンクの攻撃ワンアウトから柳町海が連続ヒット、ここね、まあ、柳町引っ張ってっていうところと海がね逆方向レフトライト前で佐藤がねショートゴロで2アウトになるけども、牧原が2アウト1、3塁からセンサータイムリーツーベースっていうね、でここで佐藤が走っててねあの打球でねファーストからホームに帰ってくるっていうところで佐藤直樹走塁グッ走塁ね、まあ、走ってたっていうところもあるし、まあロッテもそんな言うほど守備ねまずい感じはなかったけどもね、これはまあ佐藤の走塁が素晴らしかったっていうところで2点先制で、3回にはね2アウト1、3塁から柳町がレフトへタイムリーヒットで3点目、で6回にねマリーンズ1点返すけども、ここね、石川から長谷川に変わった途端ね、ロッテが攻めて岡がツーベース、そして藤川がレフト前ヒットで、ノーアウト1、3塁からポランコのねセカンドゴロタイムリー内野安打、
若干長谷川ファースト入るのが遅かったかなっていうところもあるけどもね。でここでねノーアウト一塁ピッチャー長谷川から又吉に変わって一気に来たかったところ、外ねアウトコースの高めカットボールね、あれいつも通りね右打ちライトに行ってたらね長打もあったけどもね、ちょっと無理やり引っ張って543ダブルプレーの佐藤センターフライ1点止まり、ここ複数得点行きたかったね。でソフトバンクはね7回表取られたらすぐっていうところで山川雅樹がね2本のホームランで2点5対1で、8回裏にもね、藤岡そして、佐藤の内野安打っていうところで2点返して5対3 2点差っていうところもあるけども、9回にね、ソフトバンク栗原のねソロホームで6-3、この栗原のホームランでかかったね。まあ、このねソフトバンクはね終盤マリーンズに点取られるけどもすぐ次の回に得点したっていうところがかなり、ゲーム流れ的に大きかったと思いますね。まあヘルナンデスかね、ちょっと失点、ヘルナンデスもちょっとあの指輪の問題からちょっとバタバタしてね、その後なんか失点も目立つけどもね、まあここら辺ね、まあその後ね、まあ松本がやっとヒットはいっぱい打たれてもちょっとずつね9回も慣れてきたかなっていうところもあるんでね、そういった意味ではソフトバンクねいい形で佐々木朗希のストレートをしっかり弾いてね得点して、ピッチャーしっかり抑えて、で終盤ね追いつかれそうになってもすぐホームランね、で突き放すっていうところではソフトバンクらしい試合展開だったと思います。結果6対3ソフトバンクの勝利、2勝1敗で勝ち越し、これはかなり大きいホークスの2連勝というか勝ち越しの2勝1敗でした。続いて、楽天対日本ハム、この試合楽天は A クラス争いに向けていくためには最低でも勝ち越し、うまくいけば3連勝していきたい。でも日本はね今日ねロッテ対ソフトバンクはね1位2位でやってるから、これ思い切ってね3連勝して一気に詰めていきたいっていうね、負け越すと逆に下が近くなってくるっていうね、ここも勝負のね一戦どうなるのかっていうところで、火曜日の試合楽天対日本ハム5対1で日本ハムの勝利というところで、カード勝ちね初戦勝ったのは大きいね。日本ハム先発金村9回109球6安3三振1四球1失点というところでゴペッね、本当にコントロールねよく制球もよくねしっかり変化球コース低めしっかり投げ切れてねナイスピッチングだったと思います。で楽天先発早川5回103球6安で6三振1四球1失点、こちらもゴペッチね素晴らしいピッチングだったけどもね、まあお互いねもう本当にね譲らずっていうところで、まあ日本はね、初回先頭松本レフト前ヒット、清宮センター前ヒット、ノーアウト一塁チャンス来るけども、グンディ三振、マルチンスサードゴロ、そして万波がライトフライで、先制できず、ね。日本もね、ここの初回でね、パンパンパーンっていっとけばね、うまくいけたかなっていうね。で、楽天はね、3回裏、ワンアウトから村林内安打、そして太田光の、ショートゴロをね、復帰した水野がね、ファンブレーラーっていうね、で、ワンアウト一塁から1番小郷センターフライ、中島、三振というところで、こちらもね、相手からもらったチャンスを生かせずね、で、両ピッチャーともね、しっかり踏ん張っていく中で、5回表ね、日本の攻撃、先頭石井がツーベース、そしてね、ここで水野のね、ピッチャーゴロ、石井アウトっていうね、ところでもうどうなっていくのかなっていうね、中でワンアウト一塁どっから、松本のところでねワイルドピッチバーッと止めなきゃきっちりね、しかし三振ね、でツーアウト二塁から清宮が先制のタイムリーツーベースっていうね、ところで1点先制ね、3回に清宮ねフォアボールで出てアウトカウントを間違えてセカンドに走ってアウトバーッと大バーッとね、せっかく打撃調子いいんやからこの、ね、調子いい時に慎重にやんないと勢いに乗ってやっちゃうとこういうポカやってね、そういう選手やと思われがちやから、ああ興味や あるあるあるとかと思われるとね、あのもったいないからね、そういったところはねしっかりやっていきましょう、ね、後輩が甲子園で出るんやからね、そういった打つ打たないよりも手本になるように、しかしねその後しっかりタイムリーツーベースを打って1点先制ね、ここはね、しっかり挽回できたっていうね、その後ね、楽天も日本ハムもねなかなかランナーもね、日本ハムに行っては6回三者凡退、7回三者凡退、そして、8回三者凡退っていうところでね、なかなかね、追加点取れずっていうね、中で楽天はね9回裏ね、ワンアウトから辰巳センター前、浅村ライト前ヒットで、ワンアウト一塁から鈴木大地のファーストゴロの間にランナー進塁して、ツーアウト二三塁から茂木のね、レフトへの同点タイムリーヒット、茂木ね、まあ、あのねレフトの深さだったらセカンドランナー回せない、磯端ファンブルしたけど、それはねもう結果の話だから、あんなの回してたら楽々アウトだからね、あれは帰ってこれないのは仕方ない、しかしね、黒川その後ファーストゴロで、まあ、同点一気にねこう延長戦っていう中で、まあ、ここね日本はまあね9回表
マルチエース万波が連続ヒットでタミヤも送りバントを決めて、そしてワンアウト二三塁からレイエス満塁でね、敬遠で満塁策、ここでね石井が6、2、3ホームゲッツーでダブルプレーっていうところで、ここで1点でも取ってたらもうちょっとすんなりいけたけどね、しかし日本ハムはね10回を打て、ピッチャーね、則本ワンアウトから、松本、センター前ヒット、清宮ツーベースで、奈良間がライトフライでアウトになってタッチアップできず、でツーアウト二三塁から、水谷フォアボールで、万波ツーアウト満塁からなんと宇宙間へ満塁ホームラン、グッパティね、則本沈むっていうね、でこれで一気に5対1、10回裏はねピッチャー池田が出てきてフォアボール一つ出すけども、しっかり抑えてゲームセット、日本ハムとしては先勝大きい、まあでも楽天としては全体的に6安打だから逆によく追いついたっていうのはねあるけどもね、まあその中でねなかなかね攻め手がなく難しかったかなっていうね、そんなチャンスらしいチャンスもなかったから逆によく1点取ったんだけどもね、まあ、日本ハムとしてはねチャンスもありながら潰す形になったけども、最後でしっかりね勝ち越したのは大きな先制勝利になったんじゃないでしょうか。楽天対日本ハム7日の試合2対0で日本ハムの勝利ということで2連勝グッゲー、これは大きい、日本ハムにとったら逆に楽天はねこの A クラス行きに向けてこの2連敗はね痛いね。日本ハム先発山崎幸は6回3分の1 98球3安打2三振1球1デッドボール無失点、最後はね鈴木大地の危険球退場で降板になるけども、本当に緩急つけながらコースに丁寧に低めに素晴らしいピッチングね、1回2回3回と三者凡退、そして4回ね三者凡退でね、5回にね、楽天浅村レフト前、そして阿部フォアボールね、でここでノーアウト一塁鈴木大地が送りバントを決めてワンアウト二三塁ビッグピンチね、ここでフランコショートゴロ、三塁ランナー浅村がホームタッチアウトで小深田がセカンドゴロとね、逆に楽天はここで1点でも取れたなっていうねところではねなかなか厳しい、そして、6回、もうね、三者凡退でもう前半戦ねほぼ完璧なピッチング、まあ、あの1回のねピンチだけあったけども、日本はもうね、初回松本がねツーベース、ここでね、2番郡司三振、郡司右打ちうまいんやけどね、いつもきっちりできてんだけどもしっかりできずね三振で、清宮ショートライナーマルティネスショートフライでね初回のビッグチャンスを1点取れずね、2回もねワンアウトからタミヤがレフト前ヒット、ここでワイルドピッチが起こってピンチャンスになるけども、上川田のピッチャーライナーセカンドランナータミヤが飛び出してダブルプレーバーッとね、で4回、三者凡退、5回も1本ヒット許すけども後続許さずっていうところで、岸も前半ね素晴らしいピッチングでね、乗り切っていくんだけどもね、7回の裏楽天ね、先頭辰巳がセンター前ヒット、浅村アウトになるけども阿部センター前ヒットで、ワンアウト一三塁から鈴木大地頭にデッドボールが当たって危険球退場で、ワンアウト満塁から代打茂木、ここでねピッチャー急遽交代生ためね、茂木三振、代打黒川三振、2者連続三振生ためグッペッチ、緊急登板で絶対登板すると思ってなかったと思うんだよ、その中で、まあ、危険球退場になって緊急登板になるけども、そこで2者連続三振ストレートうなってたねグッペッチ、あれはね素晴らしかったね、そのピンチを防いで日本ハムはね8回表ツーアウトから郡司がライト前ヒット、そしてここで清宮がライトスタンドへツーランホームラングパティ、どうしたん急に覚醒してるで一気にで、楽天はね、8回ピッチャー宮西から三者凡退で、9回にもね、ピッチャー、宮西から柳川からマウンドに上がってね、中島にレフト前ヒットを許すも3人でねしっかり打ち取られてね、ゲームセット、まあ、楽天4安打だから2試合で6安打4安打だからね10安打なかなかちょっと厳しいし、逆に日本はもうね岸にねきっちり抑えられてたけども、清宮一発、ね、そして生ためのグッペーチっていうね、厳しい戦いでしたけども、この2連勝は日本ハムにとってかなり大きなね試合展開になりましたね。楽天対日本ハム8日の試合4対5で日本ハムの勝利ということで、このカード日本ハムの3連勝ね、楽天は3連敗、3位日本ハムに5ゲーム差は痛い、2ゲーム差だったのに一気にね3位に躍り出るチャンスあった中でね3連敗は痛いし、日本ハムの3連勝は大きいね、日本ハム先発加藤5回83球7安打3三振2四球4失点っていうねちょっとらしくないピッチングね、その後、松浦これねフレッシュオールスターでサウザー決めて弱ったって言ったところでね、松浦1回20球ね1三振1四球で無失点ね、初ホールドで、その後川野そして池田で柳川がねいいピッチングね、6回以降ノーヒットに抑えて日本ハム完璧なリリーフ、グリリーフね、で楽天先発松井、
3回3分の2、69球、8安打2三振、3四球、4失点とこちらも制球暴れたかなっていう中でね、日本ハムは初回、松本、水谷は連続フォアボールだから、藤井ね、今年のピッチングはね、やっぱフォアボールがなくなってしっかりね投げ切れるようになったっていうところが大きな成長の中、昨年まではストライク、ボールはっきりしすぎて取りに行ったところを打たれる、それがね今日の試合に出ちゃったっていうところでね、ノーアウト1、2塁から清宮がねセンターへタイムリーヒットで、その後野村勇輝も続いてセンター前ヒットで満塁で、万波サードゴロでアウトで、ワンアウト満塁からレイエスが犠牲フライで2点先制。しかし楽天はね2回裏、ブランコレフト前ヒットで、小郷三振、ね、で阿部フォアボールで、太田光三振で、ツーアウト1、2塁から村林がねレフトスタンドで逆転のスリーランホームラン、グッバッティング、これでね吸っていくかなと思ったら、日本これすぐ3回表にね点取れたのが大きかった。3回表ツーアウトから野村勇輝がツーベースで、万波フォアボールで、ツーアウト1、2塁からレイウスのレフト前同点タイムリーね、で4回ねツーアウト3塁から水谷のタイムリーヒットで、5回ね先頭万波の右中間のね、ソロホームランでね1点ずつ取って5対3。しかし楽天はね5回裏ツーアウト3塁から、浅村のところでね加藤のワイルドピッチ、ここ度はバーッと体で行かなきゃ止めれたよね、で5対4ね、でこのままどうなるかっていうところで、先ほども言ったように、日本はねリリーフがしっかり踏ん張って、ね、ノーヒットで抑えて逃げ切り勝ち。日本はねこの6回表で、先頭ミツの、ね、センター前ヒットっていうところもあるけども、これセカンドの中でアウトね、で松本水谷連続ヒットを続くけども、清宮野村が続けず、ここでね1点でも取れたらもうちょっと楽な展開になったけども、しっかりねリリーフが踏ん張ったっていうところでは大きな試合展開だったし、この3連勝は日本も大きい、一気に2位まで行きたい3連勝ですね。続いてオリックス対西武、6対2でオリックスの勝利というところで、オリックスは今最下位西武に向けてはこれ3連勝必須ね、なんとか A クラスに向かうためにはこの最下位西武に負けてるようでは上にはいけないっていう中で、初戦先制したのは大きいかなとね。オリックス先発エピソードだ、5回97球6安打4三振3四球2失点と、まあここでしっかりね5回でピシッと変えて、その後山田、小田島、ペルドモ、マチャドとねリレーフが踏ん張りながらね、6回以降1安打に抑えてね非常に逃げ切り勝ちね。西武先発渡辺裕太郎、6回87球10安打3振0、1球6失点っていうところだったけども、もうここはねもうやっぱり育成に向けてね、やっぱりどんどん投げさせていくべきね、6失点したけどもね、俺はもうこのね采配はね全く悪いと思わないし、来季に向けて渡辺をしっかり成長させていくためにはね、このピッチングっていうのはね、負けてもどうなっていくかね、負けながらも点取られてもどうピッチングしていくかっていうのがめちゃくちゃ大事だと思うから、このね、の続投っていうのは非常に良かったかなと。でオリックスはね2回裏先制、先頭ねセデーノがレフト前ヒット、そして西川が、ライトスタンドでツーランホームランで一気に先制ね。で、西武もね取られた後3回表、野村がねレフト前ヒットで、鈴木翔平送りバンドで、ここがフォアボールと、ワンアウト一塁チャンス作って1番に回すけども、源田ファーストゴロで奥村ねライトフライっていうところで、まあ1点解説ね。でも、4回にもねランナーも出して、で5回にもね野村フォアボール、ここがライト前ヒットで、またも下位打線でチャンスを作ってワンアウト一三塁、源田がねファースト、サードファールフライ、そして岡村ねセカンドフライとチャンス生かせず、だから1時に比べるとね西武もねチャンスね作ってきたっていうところはあるけども、しかも下位でねチャンスメイクして上位に行ってるのに、このね点が取れないっていうところがね、流れ悪いよね。その中ね6回表、先頭昼間がセンター前ヒット、これをねセンター中川高一でねランナー二塁へ、でノーアウト二塁から山浦がライトへタイムリーヒットで1点返して、で外崎フォアボールで、ノーアウト一塁からガルシアね、ここセンターフライ、ピッチャー山田に代わって、ここもパシッと変えたのはオリックスとしては良かったよね。でワンアウト一塁から野村大丈夫フォアボールで満塁で、ワンアウト満塁から鈴木翔平のセカンドゴロの間に1点返す、あれはちょっとねダブルプレー無理だったね。でしかしその後ねここが三振と、ここでね2対2の同点。しかし6回裏ワンアウトから西川がライト前ヒットで、ワンアウト一塁、先ほどねセンターゴロを後逸した中川が、レフトスタンドでツーランホームランというところで勝ち越しで、7回裏にも大里のホームラン、そしてその後北がツーベースで、紅林の内野ゴロの間にランナー三塁進塁で、森がライトへタイムリーツーベースで一気に6対2でゲームセットっていうね、形で、まあ、なんとかね、オリックスがね、ポンポンポンとね、点を取られて、ちょっと嫌な流れだったけどもね、ミスした中川がね、それをね、しっかりきっちり返す、ツーランホームラン、で、7回にも大里、
俺去年 の, あの台湾行ってる時から俺いいって言ってて、だからあの現役ドラフト、まあ、出さへんけど出たらかなり当たりやって言ってね、言ってたけど、あとあれか、西川のあの FA だ、西川の FA の人的ドラフト、もし中大里を外れてたからめっちゃいいって多分言ってたと思うの、里崎さん。それぐらい大里にはまだね期待値、延べしろ、かなり、あると思ってましたけどもね、両親が見に来てる中でホームランね、クパッて、ね、しかもこの1本がねかなりダメ押しのね1点になったっていうところでは素晴らしいね、バッティングでしたし、先ほど言ったようにねエスピノザナとしっかりオリックスはねリリーフ陣がしっかり踏ん張ったっていうところではグッドリリーフだったと思います。6対2でオリックス先勝です。オリックス対西武7日の試合3対2オリックスの逆転勝利っていうね、ところでオリックス先発佐藤和真ね4回64球3打に三振1球2失点と、まあもうオリックスはね負けられないから、もうなんかね不都合起きたり不安なことがあったらもうそこからスパッとリリーフに交代っていう中で、井口、吉田、山田、本田、マチャド、なんと5回以降マチャドの9回ヒット1本岸に打たれるまでノーヒット、しかもフォアボールもなくランナー1人も出さない、9回やっとね岸のヒットで出るけどもね、このリリーフの踏ん張りグペッチ素晴らしい。で西武先発隅田6回98球5安打6三振1球2失点と、まあ、最低限のね仕事はしたけどもねっていう中で、西武はね1回2回3回と、三者凡退ね、佐藤がしっかり、抑えていく中でね、4回表ねワンアウトから、岸がライト前ヒット、ここでライトの北が後逸、なんかちょっと足よろってなってねバッと2日連続続けて外野の後逸は痛いよね。で、ランナー3塁まで行って、で広間がデッドボールでワンアウト1、3塁から山村が、右中間に抜けるタイムリーツーベースで2点先制で、ここで山村が3塁狙ってアウトなんだけども、これ楽々アウトなんだよね。そう考えるとそこまで勢い乗って多分行き過ぎたね、あれはね行っちゃダメだと思う。あんな楽々アウトだったらギリギリとかだったら分かるけどもね、楽々アウトだからね、まあ、そういった意味でもねオリックスのね中継はね素晴らしくグッズ守備は良かったけどもね、これはちょっとね勢いに任せて行き過ぎたんちゃうかとね。でその後その先がランナー出るけどもねワイルドピッチでセカンド行って、でここでね盗塁試みでアウトになるっていうね、もう謎の走塁が1イニングで2回出るっていうね。でしかしね、まあオリックスもねなかなかねランナー出すけどもね連打が出ず苦しいね、攻撃の中で、6回裏ねワンアウトから栗林のセカンドゴロ二遊間ね、ここでトロサキねポロンって、やっぱトロサキぐらいになってやっぱあれはね処理してほしいよね、記録上は内野安打だけどもね、ポロンってなっちゃってね。でその後森がね、ライトスタンドへ同点のツーランホームラン、森グパッね、そして7回に今季初ホームランの宗決勝ホームラングパッてね、でこれでね3対2、先ほど言ったようにリリーフはねもう5回以降三者凡退ね、9回に、2アウトからね岸がセンター前ヒットを打って、まあ、5回以降ね西武は唯一のヒットになるけどもね、ここもしっかりマチャドが抑えてねゲームセットっていう中ではオリックスはね2発でね一気に勝利っていうところと、まあ、西武としてはやっぱりこの4回の攻撃ねなおも3点目まだいけたんちゃうかっていう中ではねちょっとまずい走塁があったっていうところは反省すべきじゃないでしょうかね。だってあの4回に 1,2,3 本ヒット打つけども、4回と9回にしかヒット打ってないからね、この試合4安打だから、だからやるべきことはやってんだけども、まあなかなか苦しい試合展開、オリックスはしっかりねこういうゲームを勝ち切ったのはね A クラスに向けて最後のあがきとしては西武に負けられないいい試合だったと思います。オリックス対西武、8日の試合3対0オリックスの勝利で、このカードオリックスの3連勝、これは大きい。最下位に西武に3連勝してなんとか上にひっついていくぞっていうところではこの3連勝かなり大きな、ね、展開になりましたけども、オリックス先発高嶋5回68球1安打1三振2四球無失点で、その後鈴木宏、小田島、ペルトモと、ね、完璧なリリーフでグッピチン、ね、まあ、ちょっとフォアボールで、ね、ピンチを作るけどもなんとか踏ん張り切った。で西武先発青山、3回63球1安打1三振5四球1失点とちょっとね制球乱れて、まあ、制球がね持ち味って、ここを生かさなきゃねいいピッチングできないっていうところではなかなか苦しいピッチングね、まあ、オリックスはね、初回2つのフォアボールあるけども、西川が2アウト1、3塁からキャッチャーファールフライで1点取れず、ね、で2回三者凡退来て、3回裏ワンアウトからね大里フォアボールで、北がねセンターへツーベースでワンアウト2、3塁から紅林のね犠牲フライで1点先制、その後森西川連続フォアボールで2アウト満塁、中川ねここレフトフライ、ここでバーンとダメ押しねいけてればよかったけどもね、で4回、三者凡退で5回はね北がツーベース出るけども、紅林続けずで森が一塁空いてるんで敬遠
で、西川フォアボール、ツーアウト満塁で中川サードゴロでここでも1点取れず、で6回にも先頭西川がフォアボール出るけども後続続かず、で7回やっとね、ピッチャー平良、ね、北がセンター、前ヒット、紅林送りバントで森がバックスクリーンツーランホームラン、森グッバティ。平良もね、復帰登板になったけどもね、まあ、まだまだ本領発揮っていうかね、本調子じゃないのかなっていうところで、まあ、これね、3対0っていうところで、まあ、西武はね、ヒット3本ね、初回、ツーアウトからヒルマンのヒットね、でもここは後続続かず、まあ、盗塁アウトだったんだけどもね、で、2、3、4、3者凡退、で、5回ワンアウトから2つのフォアボール出るけども、ワンアウト1、2から野村大地、6、4、3ダブルプレーね、で、6回に源田のヒットね、9回に山本のツーベースって言ったところはあるけども、まあ、単発3安打、後続続かず、まあ、完敗って言ったところかな。まあ、あの、高島もね、非常にね、コース低め、丁寧にね、投げ切って、制球力非常に素晴らしかったかなと思います。オリックスはね、3連勝 A クラス入りに、この3連勝でなんとか踏ん張り、ね、ちょっとね、近づけるか、ね、このラストチャンスのね、3連勝非常に大きかったと思います。続いてセリーグ。中日対 DeNA。中日はなんと今目先の上の DeNA をなんとか叩いてね、4位に A クラスチャレンジ権が欲しい。 DeNA は A クラスに行くためにはこの5位中日戦で落としてるわけにはいかないっていう中で、8月6日初戦6対2中日の勝利、グッゲームね。というところで、中日先発ね、高橋宏と7回127球6安打3四球1失点でグッベッジ、もう安定感、ザ安定感ね。 DeNA 先発浜口4回3分の1、67球、4安打3三振、1四球、5失点っていうね、ところで、まあ、自身のエラーもありね、自責点は2なんだけども、DeNAとしてはね、この守備がね、足を引っ張ってしまうっていうところで、今季エラー数、これで66個ね、現状、阪神が1位で68だから2しか違わない。この守備で足引っ張るっていうのがね、痛かったけども、DeNA はね、初回、先頭梶原ライト前ヒット、で、ショートのね、牧野ショートゴロ、で、ここダブルプレー取れつ、リューク、バット、6、4、悪送球、バット。これダブルプレー取れたからね。で、その後ね、佐野のセンター前ヒット、これをカリステがファンブルしてしまって、まあ、ファンブルしなくても、マキはサードまで行ってたと思うけども、バッターランナーもセカンドに行ってワンアウト2、3塁で、ここで4番オースティンが犠牲フライで DeNA 1点先制。逆にここをね、高橋宏と犠牲フライの1失点だけでね、抑えたって言ったところは素晴らしかったんじゃないでしょうか。まあ、実質0点だからね、実績点もこれ1になってるけどね、0でもいいぐらいだけどね。しかし中日はね、1回裏ね、ワンアウトから福永フォアボール、仮してサードゴロでアウトになるけども、細川が逆転のレフトへツーランホームラン、グバーン、これでかい、すぐ行ったのでかいね。で、中日はね、3回裏ツーアウトからね、福永のレフト前ヒット、そしてなんとカリステのサードゴロを宮崎ファーストへ悪送球、バーッと、まあ、なんとか取ってね、ちょっとよたよたしながら投げたっていうのもあるけどもね、ちゃんとやってきゃ、これもう無失点できてたからね。で、ランナーが残ってツーアウト1、3塁から細川のね、タイムリーヒットで3点目。で、5回にはね、なんと先頭のピッチャー高橋宏斗がセーフティーバント、これに焦った浜口がファーストへ悪送球、バッと高橋宏斗グッセーフティ。ピッチャーでセーフティーバンド、ランナーいない中、見たことないかもしれない、まあ、いるかもわかんないよ、いるかもしれないけども、俺の記憶にないね。だってちゃんと投げときは浜口もアウトだからね。で、悪送球になって、でノーアウト1塁村松送りバンドで、ワンアウト2塁になって福永がセンター前ヒットで、ワンアウト1、3塁からカリステがね、センターへタイムリーツーベース、ここでピッチャーが浜口からウィックに変わるんだけどもね。で、ワンアウト2、3塁になってホスコアが三振で、ツーアウト2、3塁から岡林がレフト前タイムリーヒットで、本塁へ。で、ここでね、セカンドランナーカリステが本塁ヘッドスライディングっていうところで、判定はアウトだけどもリクエストでセーフ。中日リクエスト成功率 5% 以下だっただけにね、どうなのかと思ったけども、セーフ。ここでよ、やっぱり俺はね、本塁のクロスプレー、まあ、やっぱ山本がね、カリステの脇ぐらいにやっぱタッチしに行っちゃったのよ。やっぱこれはね、オリックスの若月が一番うまいんだけど、あれそのままね、タッチいかないでベースに沿っていってると手に当たってたから、まあ、そしたら、まあ、アウトかセーフか分かんないけども、あれやっぱりね、体に行っちゃダメなのよ。体に行くから、その間にね、ここにタッチする、こう手に入られてっていうのもあるから、このベースの脇をなぞるようにタッチしに行けないのよ。どうせベースにタッチしに来るからね。そう考えると、やっぱあるんで、タッチしに行っちゃうっていうところが、間一髪セーフになっちゃうところなんだよね。
でここでしっかりね6対1になってね、そのままね逃げ切り勝ちっていうね、まあ、DeNA はね、8回表ね山本のタイムリーヒットで1点返すけども6対2。だから DeNA 的にはねチャンス作ってんだよ。2回の表にもね2アウトから桑原浜口、連続ヒットで2アウト1塁で梶原が三振ね。で3回でもランナー2人出て2アウト1塁チャンス作るけども山本ショートゴロね。で5回にも2アウト1アウトから桑原レフト前ヒット、ここで浜口が3バンドシップアウト、ここちゃんとね送っとかないとリズムがなくなるっていうね。でそうこうしているうちに中日にね追加点を取られて負けていくっていうね中ではねちょっとねもったいないねところだったし、まあ、中日のようにねチャンスを作っても1本出ないみたいな DeNA になってるから、まあ、打てないと負けるっていうのもね仕方ない。しかもミスで得点をやるっていうね DeNA としたらもう最悪の試合展開、ドラゴンズとしては最高の試合展開だったと思います。7日の試合、中日対 DeNA、なんと0対0の引き分けっていうところで、DeNA 先発、東、9回114球、5安打7三振、1四球、無失点、DeNA、東で勝てないのが痛い、ね。で中日先発、松木平、前回ね、勝利投手になって、今回も7回110球、4安打4三振、4四球、無失点、グッペッチ、東もグッペッチ、ね。松木平も前回勝ってね、次の登板がね、大事になってくるところで、しっかりね、ここでね、まあ、負け勝ちはつかなかったけども、自分の仕事をしてね、グッペッチ。ストレートやっぱり勢いあるね。だから甘めでも多分差し込まれちゃうんだろうね。そういった意味でもねストレートがめっちゃねよく、だからここを見とくことだね。松木浦のはねまっすぐ行ってる時はいい感じなんだろうね。だからそういったところではね非常に素晴らしい。 DeNA もね東、山崎康明、ウェンデルケ、森原ね。で中日、松木浦、松山、マルティネス、清水、藤島、橋本とね、なんとか投手陣ね全員踏ん張って非常に素晴らしいピッチング。まあDeNA 的にはやっぱ初回かな。初回梶原、牧内安打、ノーアウト一塁チャンス来るけども、佐野がショートフライ、オースティンダブルプレーっていうところでここ1点取れずね、まあ、ここが唯一かな。どうやるな。あとは5回ね、ワンアウト一塁から林セカンドゴロ、東レフトフライ、これもう下位打線だから仕方ないもんね。だからこの初回やな、初回のビッグチャンスを生かしきれなかったのが一番痛かったかな。ドラゴンズはねやっぱドラゴンズはここやな。6回ね、ワンアウトから福永ツーベース、カリステレフト前ヒット、ワンアウト1、3塁から、細川がね、初球カットボールねファーストファールフライで、そして、市川がねピッチャーゴロという形でここで犠牲フライで持って1点取れればっていうところもあったけども、お互いね、7アンダーずつね両チームピッチャーが踏ん張って引き分け。まあどちらのチームもねやっぱ東で勝ちきれなかったも DeNA に対し、ドラゴンズはね前日のいい流れの中松木平が素晴らしいピッチングしてここでね2連勝したらかなり大きかったけども勝ちきれなかった。どちらのチームもねこの引き分け OK じゃなくて痛い引き分けだったと思います。中日対 DeNA、4対2で DeNA の勝利というところで、このカードは1勝1敗1分けの五分でした。ね。まあ、DeNA としては上を追いかけていくためには、このね、5位中日との争いでね、やっぱ勝ち越したいところだったけどもね。で、この先発ね、DeNA 先発ジャクソン。ね。7回89球3安打5三振、無四球2失点でグピチ。これ、いいジャクソンでした。ね。まっすぐも力ある、変化球低めに投げる、ね、制球安定してる、ストライク先行で勝負できるっていうところではね、非常に良かった。で、その後、ウェンデルケン、森原とね、完璧なリリーフでグピチ。ね。中日先発、松葉。6回116球、7安打5三振、3四球4失点と、ちょっと球高かったな。そこ球高いところ、パパーンってね、やられちゃったかなっていうところで、DeNA はね、4回表、先頭巻きがね、高めに浮いたところをレフトスタンドへホームラン。で佐野がワンアウトになるけども、オースティンレフト前ヒット、宮崎フォアボール、山本が、ヒットに続いてワンアウト満塁から、小原がね、センターへタイムリーヒット、そして京田がレフトに犠牲フライ。で、ここでジャクソンがね、ピッチャー超えたショートにね、ボテボテ。リュークもなんとかいけへんが、まあ仕方ないか。あれはね、なんとかしてほしいっていう、ちょっと不細工な感じだったけどもね、これがジャクソンの、初安打、ね、内安打になって、ツーアウト満塁からエビナの押し出して、一気に4失点。ね、ドラゴンズは。ね、DeNA はね、これね、連打が続いて、ジャクソンもヒットで続いて、まあ一気にね、4得点は大きかったし、でこの回が、1、2、3、4、5安打、ね、7安打しか打ってないからね、DeNA、もうこの回に一気に集中、ね、で中日は、7回裏にね、2アウト2塁から石川がね、ライトスタンドへツーランホームランを打つけども、まあ、この日ね、3安打っていうところで、ほぼ打つってなし、ね、まあ、
もう一個のビッグチャンスで言うと、まあここね、8回裏、先頭ね、田中美希がフォアボールで出て、ね、ウェンデルゲン、変わった早々ね。で、まあここから一気に行きたいっていうところで、代打中田三振、岡林三振、福永三振と3者連続三振。これでもう一気にね、DeNA に勢いがガーって出て、その後ね、9回森原が三者凡退で抑えて、DeNA の逃げ切り勝ち。まあドラゴンズとしては、まあ2点、ホームラン、まあ精一杯かなっていうね。ところです、まあ、DeNA は1勝1敗1分け、まあ、負け越さなかったね、なんとか踏ん張ったかなっていうね一戦でしたね。続いて巨人対広島スイープ攻防戦、ね、どちらがなるのか、スイープだけは避けたい両チームね、なんとかしても勝ち越したい両チームっていう中で、巨人対広島、6日の試合5対0広島完封勝利っていう中で、広島先発アドは9回133球3安打3三振3四球無失点完封ゴペッね、素晴らしいピッチングでございますね。まあ甘い球も結構あったけどね。でもやっぱりね、要所のね、制球力、あとやっぱストレートの力強さ、腕の振り、素晴らしかったと思いますね。で、巨人先発山崎より6回100球8安打6三振1球ジェットボール5失点と崩れるっていうね。今年5失点の試合あったかな。ここまでね、素晴らしいピッチングでね、続いてきてる中でね、7月前回7月30日はね、まあ、1失点で敗戦だけどもね、2試合連続敗戦、まあ、巨人としては筒香山崎よりで落とすのは痛いっていう中でね、広島は初回先制、先頭秋山がツーベース、矢野が送りバントを決めてワンアウト3塁から野間デッドボールで、ワンアウト1、3塁から小園がライトへ先制タイムリーヒット、で5回にも先頭菊池がフォアボール、林がライト前ヒットに続いてアドワが送りバントを決める。こういったところね、やっぱピッチャーがきっちり決めるのは大きいね。でワンアウト2、3塁から秋山がね、ピッチャー強襲の内野安打、これランナーね動けず、矢野がファーストゴロでアウトになるけども、2アウト満塁から野間がねライトへタイムリーヒットで2点で3対0で、6回には復帰した末金ね、先頭はね坂倉ライトスタンドへホームランで、末金がレフトスタンドへホームラン、復帰したで2者連続ホームランで5対0ダメ押し頑張って、ツーアウトからはランナー出るね、1本出るわ、ピッチャーもしっかり仕事をするわ、ね、ホームランで一発攻勢完璧ですね。もうここら辺はね、もうちょっと山崎よりね、メンタル的に落ちちゃってね、甘い球にね、いったかなっていう中ではね、ちょっともうね、集中力欠いたかなっていうね、ピッチングに見えましたけども、巨人としたら3安打だからね、これもね、完全にね、打つ手やし、ね、1回、2回ね、三者凡退、3回フォアボールで出すけども、後続続かず、4回三者凡退、で、5回にね、坂本がヒットを打つけど続かず、で、6回にもね、中山丸、ね、連続ヒット、だからここだね、でももう5対0だからね、で吉川ヘルナンデスアウト、岡本フォアボールになるけども大城がアウト、まあ、6対0、まあ、これはもう仕方ないね、こういう点一方的な展開になっちゃうとね、まあ、広島としてはね5対0アドアのグッピッチ、そして復帰の末金のホームラン、全てにおいて素晴らしい試合展開だったと思います。カープ先勝グッゲーム。さあ2戦目巨人対広島、7日の試合ね、どうなるのか、絶対巨人は負けられないぞ、広島が勝って優勝へまっしぐらなのかっていうところで、3対3引き分けでございます。広島先発どこだ、7回111球10安打6三振4四球2失点、今季まだ巨人にね勝利がないっていうところで、いいピッチングだけども勝ちも負けもつかず、巨人先発グリフィン7回3分の1 115球7安打12奪三振無四球3失点と、まあ、最後なんとか勝ちたかったけど粘りきれずっていうね、中で、まあ、巨人はね2回、ワンアウトから大城フォアボール、坂本センター前で岸田がアウトになってツーアウト1塁、ここでねモンテストがレフト前ヒットっていうところだったけども、セカンドランナー大城がタッチアウト、カープの中継陣グッチューってね。でもまあ足の速さは仕方ない、俺も人のことやね、でもやっぱりホームはヘッドスライディングやねんて、これでヘッドスライディング行ってたら、あの中日のカリステのリクエストみたいに、多分これね、あの膝のところにタッチされてんね、あの大城のね、ただヘッドスライディングでこう避けながらこうタッチすると、タッチするとこないから、山本みたいに追いタッチになって脇に行かなきゃいけなくなる、脇に行ってる間に手がつくれ、だからこれね大城はね足が遅いとか速いとかじゃなくて、ホームはねヘッドスライディングやねんて、そしたらね一発セーフになってた可能性もあるからね、このねやっぱりね足からはねダメなのよ、タッチするところがいっぱいあるからね、そういった意味でもこれ足の遅さ速さよりヘッドスライディングしなかったことが一番の俺は問題だったと思うけどね。でもカープもね、序盤ヒットは出るけども、なかなかね、連打が続かずっていうところでね、4回表もね先頭堂林がツーベースで小園が三振、ここ進塁打打ちたかったよね、小園末金坂倉とね連続三振で、まあ、なんとかねグリフィンが粘ってるところ、4回の裏
先頭大城レフト前ヒットで坂本がレフト前ヒットで続いてで岸田のね、バント三塁送球で1号タッチアウト、あタッチじゃない1号ホースプレーだからアウトっていうところで、まあ、ここはねピッチャーがねあのトコだっていうところで左だから投げやすかったっていうのもあるけども、これナイス判断、まあ、バントも悪くなかったけどもね、まあ、トコだがね左だっていうところとナイス判断とねプレーが良かったかなと。しかしワンアウト一塁からモンテスのねセンター前ヒットで1点ね。でここでねワンアウト一塁ねグリフィンがねスリーバント失敗ね、こういったところちゃんと決めたよね。で丸フォアボールツーアウト丸になるけども吉川がねセカンドフライでアウト、しかし1点先制ね。で広島は5回三者凡退で6回もねヒット出るけども後続続かずなかなかね同点に追いつけない中で6回裏ジャイアンツはね先頭坂本がツーベースで次はね岸田がきっちり送りバントを決めてワンアウト三塁、ここでファーストが空いてるということでモンテスが敬遠でワンアウト一塁からグリフィンがねもうバントの構え、最初からバントの構えしてバントするしたところでねキャッチャー前に転ばって坂倉はねもうサードランナーね、の坂本はね真ん中ぐらいまで来てたから正直ねそっちアウトにしたらいいかなと思うけどもこうセカンド投げたんだけどねこうセカンドがねワンパンだったのよ。ワンパンになって若干矢野がね前出れないで受けて取ってファーストにスローになってダブルプレー取れずっていう中であれね坂倉がセカンドに、ね、判断良かったと思う。セカンドにねノーパンで投げてたらダブルプレーだったのよ。これね判断が悪いんじゃなくて技術の問題、ちゃんと投げなかったことが悪い。判断は良かった、あれダブルプレーで終わってた可能性あるからね。だからそれが不安なんだったらやっぱ三塁行っても良かったけどもまあ判断良かったけどプレーがまずかったよね。でこれでねあのゲッツー崩れの中で1点取って2点目っていうね、まあ、ジャイアンツはねこのまま行きたかった。でもね7回裏ワンアウトからヘルナンデス岡本そして代打長野が3者連続ヒットでワンアウト満塁、ここでねバッター坂本がね最低でも犠牲フライで1点っていうところ、サードライナーで三塁ランナーヘルナンデスねヘッドスライディング、だからヘルナンデスもねあれよく帰ったと思うよ飛び出さないでね。でもタッチアウトねベースタッチしに行ったからね、ライナーゲッツ痛い、ここで1点でも取りたかった、悪い流れね。その中でもうこのねあれがサードのねのワンアウト満塁からサードライナーのダブルプレーになること自体ねもう巨人に流れが悪くなってんのよ。勝ってるけどもね、まあ、その中でね8回表ね先頭菊池が内野安打ね、こういったところももうねあの流れ悪くなってくる。で代打ね石原、ショートゴロねダブルプレー取れずね、でワンアウト一塁から秋山がセンター前ヒットでワンアウト一塁から野間のセンター前ヒットで、1点、取ってでワンアウト一三塁からね、ここでピッチャーケラーねでファーストランナーダイソーの初期が盗塁、ここね簡単に盗塁やらしちゃダメなんだけどね。で、堂林フォアボールでワンアウト満塁になって小野がねライトへタイムリーヒットで逆転広島グッパッ連打連打、そして初期の盗塁も何気にでかい、逆にケラーねああいうところで盗塁させちゃダメなんだよ。でもケラー出してる時点で盗塁されるよね、そういったところよね。で流れも悪くなってる中でね広島逆転、まあ、このままねあ広島勝ったなって思うけども巨人とねジジカラが発生されて8回裏ねピッチャー島内トコだからね島内に代わってワンアウトから門脇フォアボール、これ痛かったよね結局島内としてはね。で代打中山ねここで門脇盗塁成功ね、で中山は三振でツーアウト二塁から島内に代わって堀江がマウンドに上がるけども丸はねセンターへの同点タイムリーツーベース、丸くばってジャイアンツ作ったね。で同点になってで広島はね9回三者凡退で10回はね、先頭大森がセンター前ヒット出るけどもね、セカンドでアウトっていうね。で11回もねフォアボール出るけどもね後続続かずね。で12回にもね先頭菊池がレフト前ヒット出るけども後続続かず、ジャイアンツも9回裏ねランナー1人出すけども岸田がねセカンドゴロツーアウト1、2塁からねで10回三者凡退、11回ランナー1人出るけども後続続かずで12回もランナー1人出るけども後続続かずね、3対3引き分けね。徳田島内堀江森ハーン栗林森原グリフィンケラー高梨大成船場様、伊藤平内高橋玲と、まあ、両チームねなんとか踏ん張りながらね痛み分け、まあ、どちらのチームも負けなくてよかったっていうようなね試合展開だったと思います。でも巨人はねあれでやっぱ勝ち切らなきゃいけない。俺が本当一つ気になるのは大城がヘッドスライディングしなかったことね、あとはあの坂本のライナーがダブルプレーになっちゃった流れの悪さっていうところがねちょっとね、でも負けなくてよかったね。カープはねちょっとバタバタしたけどもあの一気に行きたかったけどもね、なかなかね勝ちきれないっていうところでもしかし負けなくてねカープ的には良かったと思います。巨人対広島5対0で巨人の完封勝利ということで、巨人先発と9回118球5安打5三振1四球1デッドボール無失点で完封勝利5ページ、これは大きい。
この1勝1敗1分けは大きい。これね、ひょっとしたら3連敗もあったり一気に広島行くところだったけども、この1勝1敗1分けで五分で終わったところで、ね、まだまだ優勝争い分からなかった、ね、これ何回も言うけどもジャイアンツは小郷で勝てるかどうかが勝負っていうね、完封勝利は大きい、ね、で広島先発大瀬良、5回3分の1、6回3分の1、95球8安打4三振3四球5失点、7回ね、行かれちゃったねっていうところでね、巨人は7回裏ね、大城レフト前ヒット、坂本ライト前ヒットっていうところで、ここね、大城が外スラをね、逆方向で、坂本はアウトコースもライト方向っていうね、左右バッターがね、引っ張らないで右打ち右打ちってしたところで、ノーアウト一塁、モンテスの打席、まあ、ここでね、広島バッテリーは、まあ、アウトコース狙ってきてんだろうなっていうところと、まあ、モンテスでダブルプレー打ち取りたいっていう中でね、初球ツーシーム行ったんだよ、シュート系ツーシーム行ったところをモンテスが若干甘く入ったところをタイムリーツーベース、だからこれね、大瀬良坂本に外外打たれたことによって、やっぱり外狙われてるんちゃうかって言ってインコースが甘くなったっていうね、このね、気持ちもわからんでもないけどね、それが投げきれなかった。で、タイムリーツーベース。で、ノーアウトに三塁から立岡を満塁策で敬遠。で、ノーアウト満塁からね、戸郷が初球のカットボール、ね、当てただけだったけども、レフト前ヒット。で、ここでね、若干イレギュラーしたかね、ボールに変な回転つけたか、ね、末金が後逸。ね、で、一気にランナー全員帰ってきてね、戸郷は三塁まで、ね、戸郷、グバッて、ね、でノーアウト三塁からね、丸三振で、ワンアウト三塁から吉川フォアボールで、ワンアウト一三塁からヘルナンデスがライトへタイムリーヒットで一気に5点ね、まあこれで勝負あったっていうところだったけども、戸郷はね、投げては完封、打ってはね、レフト前タイムリーヒットでグッバッティングね。まあ広島としたらね、まあ2回ワンアウトからね、坂倉レフト前ヒットで、セカンドデッドボールで、ワンアウト一塁チャンス来るけども、菊池サードゴロの相澤センターフライで1点取れずね、だここが唯一のビッグチャンスだったかな。あとはランナーね、出るけども、まあ、なかなか続かずっていうところで単発に終わった。まあここはね、戸郷がしっかりしたピッチング、前回甲子園でね、やられちゃったっていうところもあるけども、しっかり1週間で修正したのはさすがエースだなと、思いますね。まあ広島としては、まあ完敗だね、これは。まあなんとか踏ん張っていきたかったところね、まあビッグイニング取られた、まあ外外打たれて打ち行った、まあ、気持ちも上がるけど甘くなっちゃったっていうね、ところがね、バッテリーにどんな背景があったかっていうところは、多分そういうね、外外打たれたから狙われてんのかな、インコースでモンテス詰まらしてゲッツー取りたいのが甘くなって、しかもモンテスナイスバッティングうまく反応したっていうね、モンテスグパッてね、結果5対で巨人の完封勝利、1勝1敗残る、まだまだ優勝分からない。続いてヤクルト対阪神、ね、阪神はここで最下位ヤクルトを叩いてトントントンっていきたい。ヤクルトは奇跡にかけて上位チームを全員投げ倒していく一戦っていう中でね、初戦5対4ヤクルトのサヨナラ勝ち、8月6日の試合っていう中で、阪神先発才木6回115球10安打4三振無四球4失点。才木で勝てないの痛かったね、この初戦ね。阪神的にはちょっと変化球高めに浮いたかな、その高めに浮いたところを全部仕留められちゃったって感じかな。ヤクルト先発ヤフーレ、5回99、8安打2三振3四球3失点。しかしその後田口、大西、山本、木澤、小澤とね、なんとかリリーフはね、踏ん張ったかなと。まあ山本がね、1失点したっていうのはね、あるけども、阪神はね、初回先制っていう中でワンアウトからね、中野フォアボール、森下レフト前ヒットで、ワンアウト1、3塁から佐藤がね、レフトへタイムリーヒットを打って1点先制。なおも 1、2塁のワンアウトのチャンスで大山ね、6-4-3ダブルプレー。今日は阪神ダブルプレー祭りでチャンスを潰すっていうね。ヤクルト、2回裏ね、サンタナツーベース、サンタナの復帰でかいよね。で、太田のファーストゴロできっちり進塁打で、山田は三振するけども、ツーアウト三塁から中村悠平がレフトに同点タイムリーヒット。しかし阪神はね、3回表にすぐに近本ライト前ヒットで、ここで盗塁成功で、中野はね、セカンドゴロで進塁打打って完璧な流れで、ワンアウト三塁から森下がね、ショートゴロ、ここで犠牲フライ打っときたかったところだったけども、しかしツーアウト三塁になってから佐藤輝がね、ライトスタンドでツーランホームランを打って、勝ち越し3対1。しかし4回裏ね、ヤクルトは先頭三段ライト前ヒットで、太田がレフト前ヒットで、ノーアウト1、2塁から山田哲人レフトスタンドでスリーランホームランで逆転、グッバッティングね、4対3ね。でこっからね、8回の表に阪神はね、ワンアウト2、3塁から木浪がね、同点タイムリー内野安打を打って同点なるけどもね、
で、ここでねちょっと雨で中断になって、ここでちょっと流れがね切れたっていうのはあるけども、ワンアウト、試合再開後ねワンアウト一三塁から梅野が三振、そして代打原口がショートゴロで追加点取れずね。で9回裏ね、ピッチャー岩崎、先頭代打松田がセンター前ヒットで丸山ゴケバンドを決めて長岡フォアボールで、ワンアウト一塁からオスナ三振するけども、村上がセンターへのサヨナラヒットでグッパッて、ね、ヤクルトのサヨナラ勝ちね。でも阪神としたらね、このね、初回ねワンアウト一二塁で大山643ダブルプレーね。で2回にもね前川木浪が連続ヒットでね、2アウト1塁、ノーアウト一二塁のビッグチャンスの中で梅野が543ダブルプレーね。4回でもね、ヒットと2つのフォアボールで2アウト満塁チャンス作るけども、中野がファーストライナーでアウトね。で、5回にもねワンアウトからサトテルがセンター前ヒットで出るけども、大山がダブルプレーね。で、7回にもワンアウトから近本長野が連続ヒットで出るけども、森下が643ダブルプレーね。で先ほど言ったように8回でもチャンスで1本出ずっていうところで、チャンスはね阪神結構あったけどね、ダブルプレーで全部潰したっていうね。まあヤクルトもねあのダブルプレーで潰したっていうところはね、7回、ワンアウト一三塁サンタの打席ね、ここでまあ1点取ってればもっと楽に勝てたけども、岡田目が643ダブルプレー踏ん張る、逆にサンタナのダブルプレー打ち取られる。で8回にもね、ワンアウトから山田哲人フォアボールで出るけども、松本543ダブルプレーっていうね、まあ、両チームチャンスでダブルプレー、まあ、ピッチャー粘り切ったけどもね、最後村上の一打でヤクルトのサヨナラ勝ちでした。ヤクルト対阪神7日の試合4対0、雨天コールド、阪神は2日連続雨に泣くっていう中でね、阪神先発及川4回67球6安打3三振1球4失点、ヤクルト先発サイスリード5回61球2安打2三振無失点で、サイスリードは雨に助けられて勝ちっていうね。ヤクルトは初回2アウトからサンタのフォアボール、そして村上が2ランホームランで先制で、2回には1アウトから山田がレフト前ヒットで、松本のサードゴロを悟っているファンブレーラーバット、ね、でサイスニードの、送りバント、ね、悟っているがまた送球エラーバット2者連続エラーで、ワンアウト満塁になって、丸山の、ね、セカンドゴロ間に1点上げて、ツーアウト1、3塁が長岡がレフトにタイムリーヒットで4点目、ね、もうボロボロです、ね、で阪神はね、初回先頭の近本がセンター前ヒットを打って中野が送りバントを決めるけども、森下誘ってる1本出ずね。で2回にも先頭大山がセンター前ヒットで出るけども、前川木浪坂本が続けずで、まあこれ2安打だけだって、でまあ5回でね雨が降ってねコールドゲームっていうところになるけども、ミス痛いよね。ここに来てのここに来てヤクルトにね、阪神は2連敗はねめちゃくちゃ痛いけども、まあ3連敗しないようにね、この目標の試合どうなるのか注目です。まあ雨天コールドなんでね、まあなかなかね厳しい試合展開でした。ヤクルト対阪神8日の試合3対6で阪神の勝利というところで、このカード1勝2敗阪神の負け越し、ヤクルトの2勝1敗勝ち越しで終わりましたけども、阪神なんとかね3連敗を阻止、まあ、首位ね攻防戦が1勝1敗の五分っていうところで、まあ、1ゲーム離されただけでねなんとか踏ん張れたっていうところは大きかったんじゃないでしょうか、ね、阪神先発ビーズリー7回89球4安打6三振2四球1失点は本当に安定的な今年のピッチング、グッピッチね、ヤクルト先発吉村4回3分の1 189 8安打4三振3四球6失点というところで、まあ、吉村もちょっと好不調の波が激しいかなと、まあ、その中でヤクルトはね2回裏ね、先頭村上フォアボール、オスナ太田がアウトになるけども、2アウト1塁が山田がレフト前ヒットで、2アウト1塁から松本直樹がレフトセンターへタイムリーヒットを打って先制ね、まあ、このままね行くかなっていうところもあったけどもね、まあ、阪神は4回先頭森下が3球目ねレフトスタンドへ同点ホームランで、佐藤がフォアボールで、大山のサードゴロの間に佐藤輝が三塁に行くっていうね、まあ、若干ね村上が取って2ステップ3ステップしてるところでね、佐藤輝が三塁狙ってね、その間に三塁行く好走塁グッソで、しかもその後ね、まあ、内野が前進したっていうところで、前側がね三遊間を抜けるレフト前ヒット、あれもし後ろだったらねショートゴロになっているような角度だったと思うけど、三塁に行ったことによって抜ける、ここで逆転ね、まあ、だから佐藤輝ね雨降り前日ねエラー2個してるからね、それをなんとか踏ん張ってね、切り替えてね取り返せるようにっていうねところが、この集中力をね出したと思うんだよね。そういったところで言うと、その集中力を毎日毎シーズン残り試合もうちょっと全部やっていこう、そしたらものすごい結果が生まれると思いますね。で、5回表には、ワンアウトからねビーズリーフォアボール、ここ痛かったね、ピッチャーのフォアボールは。
で近本内野安打で中野がフォアボールでワンアウト満塁から森下佐藤大山三者連続タイムリーで一気に4点の6対1、まあ、これでほぼゲームセットかなって言ったところで8回裏ね村上のタイムリーで2点返すけども、まあ、6対3、9回裏はね、岩崎か内山センター前ヒットで出るけども増田長官北村をね抑えて逃げ切り勝ちっていうね、まあヤクルトとしたらそうだね、まあこの8回のワンアウト満塁から村上がレフト前ヒットを打ってワンアウト一塁、ここでねオスナ一気に行きたかったところだったけどもピッチャー桐石から石井に代わって4-6-3ダブルプレーっていうね、まあここだね、まあここがなんとかね、まあ阪神もねピッチャーのね交代で踏ん張ったなっていうところもあるし、ここでオスナがポンって打ってたらまだ分からなかったけども、まあ阪神の集中打、そして、サボテルのね好走塁っていったところがねなんとか3連敗阻止、まあ前日のね不甲斐ないプレーを取り返すっていう意気込みでね素晴らしいプレーになったと思います。結果6対3で阪神の勝利、しかしこのカードヤクルトの2勝1敗で勝ち越しでした。さあということで順位表、セ・リーグは広島巨人阪神 DeNA 中日ヤクルト、広島巨人が1ゲーム差、そして阪神が2位巨人に1ゲーム差で首位に2ゲーム差 DeNA は3位阪神に 5.5ゲーム差、中日は阪神に9ゲーム差、なかなか苦しいかなっていうね、ヤクルトは阪神に10ゲーム差ね。でパリーグは、ソフトバンク、ロッテ、日本ハム、楽天、オリックス、西武、ソフトバンクはマジック34、ロッテは1位に11ゲーム差、これほぼ無理でしょう。で日本ハムは2位ロッテに1ゲーム差で、楽天は、3位日本ハムに5ゲーム差、オリックスは3位日本ハムに8ゲーム差、これはちょっとでかいか、楽天もこの5までは痛かったね、かなりね。ということで次のカード、ね、9日からの金曜日、これはパリーグ休みだね、DeNA ヤクルト、中日巨人、そして阪神広島、ここで阪神広島の星の潰し合い、どっちが行くのかということは、巨人中日、これは巨人は中日は負けられないね、ヤクルト DeNA、これも DeNA 負けられない、ここで一気に上がっていきたいっていう中では非常にね面白い試合展開ね、まあ、どこのチームもそんなに好不調ないからね、ミスは避けていかない。土曜日からねパリーグ、日本ハム西武、ソフトバンク楽天、そしてロッテオリックスということで、ソフトバンク楽天、楽天は日本ハムに3連敗してね、ここソフトバンクっていうところではまあ最低でも勝ち越していかないところですよね。で日本ハム大西武、日本ハムは今最下位西武にここはねあの負け星つけれないんで、しっかりね連勝できれば大きいでしょう。でも西武にねちょっと足元すくわれるようだったら若干また B クラスに近くなっちゃうよと。でロッテ対オリックス、オリックスはこのロッテをね思い切って3連勝して一気に2位にね近づいていくためには、これねオリックスはもう3連勝必須だね。まあロッテとしてはもう最低でもね5位に進んでオリックス勝ち越していければね、まあ、2位死守っていうところが見えてくるんじゃないでしょうかというところで、佐々木総チェックおしまいです。またねこの9連戦、まあ明日はねあのまあ明日今日かあのパリーグ休みだけどね、セリーグどうなっていくのかまだまだ予断を許さない。まああとはちょっとねパリーグ AB クラス離れていったから、ここ正念場だね、この夏休みでどうなるのかっていうところは非常にまだまだ面白い展開、佐々木と総着とともに皆さんプロ野球楽しんでいきましょう。それではじゃあ